水の上が歩ける。まるでまるでまるでアメンボみたいだ。何を思い浮かべた？気にするな。自分を驚かせられるものなんてこの世に存在しないとでも思ってたんだろう。そいつは思い違いだ。おい、なんで俺は水の上を歩けるようになったんだ？知りたいか？私は大昔からこの岸に一人で住んでいる。この湖には特別な性質があってね。何がそんなに特別なんだ？その水面を歩けるという点を除いて。この下には素晴らしい剣が眠っている。私はそれを守っているんだ。その剣は騎士道における5つの美徳を持つただ一人の人間しか持てない。周囲にはいろいろ言われてるが、徳が高いかと言われるとどうだろうな。私にはわかる。お前が何者かを知っているからな。剣を手に入れるにはまずそれにふさわしい人物だと私を納得させねばならない。これらの石には5つの美徳、すなわち勇敢さ、高潔さ、知恵、慈悲深さ、寛大さについてが記されている。これらの美徳を有しているかトゥサンで証明してみろ。この世界には助けを必要としている人がたくさんいる。彼らがお前の美徳を証明してくれるだろう。究極のウィッチャー、リビアのゲラルトに倒されシェルマールの巨体が転がった。見よ、今怪物の命の火が消えようとしている。ゲラルト、とどめを刺して終わらせるのです。怪物を殺す必要はもうない。ゲラルト、やっと来ましたね。鍵とヒントを手に入れました。もう一つはここに。そっちを見せて。何かの暗号みたいね。水が流れて一日経って、お皿とウサギの頭があって、ゴーレムのお尻は土の上。水、火、皿を並べたらオンという字になりますね。ウサギのウに、ゴーレムのム、それに土で質、温室。天才ね。確かに庭園にはいくつかの温室があります。でも鍵付きの扉があるのは一つだけ。きっとそこの鍵に違いないわ。では温室へ急ぎましょう。どうもこんにちは、お手紙です。手紙？誰から？僕は配達するだけで、わかりません。ほら、面倒かけたな。いいえ、そんなことは。どうも、ぜひまたお役に立たせてくださいね。ビビアンが来るまでまだ時間がある。飲もう。悪いが仕事中は飲まないんだ。
様のような存在はこのトーナメントにふさわしくない。今ここで決闘を申し込む。召喚にでも遊びに行け。逃げるか。闘技場での一騎打ちだ。決着をつけてやる。それほど言うならお相手しよう。我が母の軍勢を見捨てたことを絶対に後悔させてやるからな。卑劣な行いで残した汚点をその地で洗い流すがいい。ご託はいい。早く終わらせよう。3、2、1。間違いを犯したな。よし。神々は人には理解しえぬ理由で私に敗北という罰を与えたようだ。だがこれで貴様の卑怯な行いが許されるなどと思うな。まだしつこく食い下がるのか。物事ははっきりさせておかないとな。あの時母上の軍勢の陣地を離れることになったのは他に助けを求めている者がいたからだ。見捨てることはできなかった。秘密の任務があった。それで姿を消していたというのが。秘密を守ると誓ったから誰にも事情を説明できなかったと。そんなところだ。誓いは立てていないがな。とはいえその秘密の任務については今も話したくはない。この釈明を受け入れてくれるか。決闘に応じた時点で貴様は立派な騎士だ。故に真実の言葉として聞き入れねばなるまい。よかった。では仕事に戻らせてもらう。さてこれからどうする。知りたいことは分かった以上トーナメントに出る理由はなくなった。棄権もできるが、もちろんあなたが最後の競技に出なかったとなれば私はひどく叱られるだろうが、甘んじて受け入れよう。さてどうする。やりかけたことは最後までやるさ。どのみちトーナメントが終わるまではビビアンも忙しい。それなら同じチームの騎士たちに会っておくといい。闘技場の入り口のそばに集まってるはずだ。練習場があるところだ。わかった。ありがとう。両戦士に幸運と栄光がありますように。地面を踏みしめながら巨人たちが睨み合う。獰猛に光るその目はまるでウサギに飛びかかる狼だ。紳士淑女の皆様、我らが王者に歓声を。沈黙のグレゴワールド・ゴルドンがその強さを見せつけた。王者万歳万歳。さて次に出資者からのお知らせを。家宝ぶどう園、強い葉と骨を作る家宝のワインを飲もう。食卓と心で家宝のワイン。あのグレゴワールドゴルゴンが負けるとは。ラミックス万歳万歳。心に騎士道の5つの美徳が存在していることを証明したな。俺のものということか。潜って取ってきていいのか。剣は主としてふさわしいものが持たなくてはならない。水面で戦いそれにふさわしい力の持ち主であることを証明する必要がある。準備はいいか。いつでもいいぞ。ならば剣を抜け。試練の中はこの
瞬間が一番好きでな。優れた剣の腕前だ。議論の余地はない。エアロンライトよ。前にもあったか。ええ、私だけじゃなくヨステ人もね。湖の女神か。そう、誠実かつ高潔で他人のために一生懸命になれる人間だったから、手に入れられた剣だということを忘れないで。さあ受け取って。今度はなくさないと信じてるわ。